皆さん、こんにちは。フォロハードです。今日はバングラデシュのココスバザールのビーチについて紹介いたします。これは世界で一番長い海と呼ばれています。人気の観光地です。バングラデシュの最南東部に位置します。丘の上から海と街を見渡すことができます。訪問者のためのたくさんのホテルがあります。そこでいろいろな海産物を食べることができます。海産物はとても美味しいけどちょっと高いです。এই যে ভাইয়া এটা হচ্ছে কোরাল খাইলে দেবেন ওরাল, এই যে এটা হচ্ছে টুনা খাইলে হবে না, গোনা করে দেবো না। এটা কত পিস? 400 টাকা。ぜひココスバザールに来てください。ご清聴ありがとうございました。よろしくお願いします。